今年で継承135年を迎えます。歴史の古さから見て伝統芸能と言われますが、それぞれの時代に観客を意識して見せるエイサーに徹したことが、今では近代エイサーの本流とも言われるようになりました。特徴としては、金さが頭巾に紫の鉢巻き、金さの陣羽織に赤帯を締めた流しという華やかな衣装が目を引かせ、独特な腰の落とし、パーランクーの手の返し、一糸乱れぬ体型で人列が縦横無尽に変化する動きが魅力の一つとなっております。やけな青年会をよろしくお願いしますとのことでした。もうやけな青年会、この目の前で見れるの私めっちゃ嬉しい。嬉しいですね。135年素晴らしいですね。今日読谷村のこの場で見れること、とても嬉しく思います。嬉しいです。それでは早速踊っていただきましょう。やけな青年会の皆さんです。どうぞ。
はい、明け